来た。来た。はいはい、はいはい。はいはい、めっちゃ早い。通知が来るのがめっちゃ早かった。ちょっと時間差が減りましたかね。減ったかな減ったかな、どんなかな。では、今夜も収録開始していきますので、よろしくお願いします。サッチーの気まぐれラジオ、時刻は午後8時半を回りました。サッチーの気まぐれラジオの時間です。 MC はサッチーとミキサーのキャンです。この番組は FM ギノワンから午後9時まで放送します。皆様最後までお付き合いくださいということで、収録上では9月23、はい、私オンエアの翌日じゃない、前日が、あれなんですよ、バースデー。おめでとうございます。もう、あれですよ、なんだっけ、40になっちゃいます。なっちゃいます?なっちゃいました?ん?どっちだ?なっちゃいました?なっちゃいましただね。先輩。どうも。僕も、もうあと3年で追いつくんで。あと、待って。それはもう追いつかないと思うよ。同じ40代になれますんで。ああ、そういうこと?あと3年お待ちください。で、みんなさ、うちの陸海空さんに、よそじになるって言ったら、よそじって何って言われて。はい。え、みそじって言ったら30でしょ?はい。で、40だったらよそじじゃないのって言ったら、はい、そんなの聞いたことないって言われました。まあでもなんか言ったりしますよね、最近は。言うよね。はい、やっぱ言うよね。私が間違ってんのかなと思ってた。では、番組の紹介をしたいと思います。この番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは、kimagure.sachi@gmail.com です。アルファベット小文字で、kimagure.sachi@gmail.com です。また、YouTube とツイキャスで収録の様子が見られます。収録は毎週月曜日の18時頃からやってます。ツイキャスのアカウントは FM ギノワンセカンドで、リスナーさんからのツイキャスのコメントはどんどん拾っていきます。X では、ハッシュタグ、気まぐれラジオをつけてポスってくださいね。ということで、今週の一曲に行きたいと思います。お願いします。ミセスグリーンアップルで、コロンブスです。どうぞ。あ、武蔵さん、ありがとう、アイテム。今週か、特番。特番の日に誕生日なんですよ。そう、だから特番の日に羽衣祭り初日で特番あるじゃないですか、はい、だから旦那と一緒に見に行こうかなと思ったら、あんた一人で行けって言われました。あなた一人で来なさいよみたいな。一緒に行こうよってなるんだよね。まあ、お祭りは誘惑が多いですからね。多いね。旦那の陸海空さん曰く、祭りは年に2回ぐらいでいいって言ってました、うん、行くの。私何回行ってる、結局3、4回ぐらい行ってるけど。お金使っちゃいますからね。そう、結局使っちゃうからね。2個25でいいのかな、多分。はじめましてですね。はじめましてです。はじめましてですね。こんばんは。曲が終わったらキャスのコメント拾っていきますんで。
こんにちばんは。もうこの金曜日、先週金曜日からもうずっと仕事終わって遠出してるんですよ。那覇行きまくってて。おー、那覇とあと京塚、はい、昨日は京塚行って、今日と金曜日の夜は那覇行ってますね。それはバスを使ってとかですか？車で、うん、ドライブで。ドライブっていうか、金曜日の夜は、シャオロンのライブで。はい、やってたんですね。そう、金曜日にやってて。あら、お母さん大丈夫？ちょっと心配ですね。ちょっと心配だね。はあ、うちも大変。昨日シャワーが壊れて。あいや。あいや。シャワーにする、蛇口にするの根元が壊れました。あ、根元か。一切出ない。はい。今日は湯船にお湯食べて、カサー。さあ昔ながらのお風呂。ああ、懐かしい。懐かしい。シャープブして、バサバサバサ。ちっちゃい頃よくやってた。ちゃんと落ちてるかな。うん。で、最後はもう全部洗って後に、もう一回湯船、ザバーンって顔が。よし、これで落ちたでしょう。あ、では、まいかけまーす。はい、お聞きいただいたのはミセスグリーンアップルでコロンブスでした。では早速今週のテーマに行きたいと思います。お願いします。今週のテーマは今年まだやってない目標です。ですだけごめんなさい、スイッチ押したつもりだったんですけどちゃんと入ってなかったですね。もう一回やります。はい、今週のテーマはまだ何だったっけ？今年、まだ達成できてない目標です。はい。もう、頭がこんがらがっちゃった。僕のミスのせいで。大丈夫です。キャスの方が来てますので、紹介したいと思います。よろしくお願いします。武蔵さん、サッチーさん、ミキサーのキャンさん、リスナーの皆さん、こんばんはっしょい。こんばんはっしょい。祝日の秋分の日のラジオ収録、アンド生配信お疲れ様です。サッチーさんお久しぶりですと来てますが、今日はですね、秋分の日ではなく、秋分の日は、22日昨日だったので、今日は振り返り休日となっております。いやー、外がガラガラですね。ガラガラ。でも昨日めっちゃ混んでましたよ。昨日外に出てないからね。ああ。お風呂が使えなかったんで。なるほど。まさしさんが、サッチーさんお誕生日おめでとうって言ってますね。ありがとうございます。ありがとうございます。沖縄大好きさん、こんばんサッチー。こんばんサッチー。で、犬のマークが来て、ワンって言っとこうか。ニコ25さんなのか、25さんかな。こんばんは、こんばんは。こんばんは、ニコです。あ、やっぱりニコさんで当たってたんですね。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。同じくニコさん。秋になりましたね。と来てますが、沖縄はね、まだ若干残暑が残っております。まだ朝晩はだいぶ涼しくなってきたんですけど、昼間がめちゃくちゃ暑い。ムシムシしてますね、最近。うん。なんだろう、このムシムシさ。そうですよね。ね。台風過ぎてちょっとカラッとしたんですけどね。うん、一瞬だけカラッとしたんだけど。はい。武蔵さん、サッチーさん、少し早いですか？お誕生日おめでとうございます。ハッピーバースデーと来てますね。ありがとうございます。いや、こっちのセリフね。セリフ奪っちゃった。奪っちゃった。ニコさん、那覇いいなーって来てますが、オフトークの時に、金曜日と、収録上の23日月曜日に那覇に行ったっていう話をしてたんですね。はい。で、金曜日
仕事終わりに仕事仲間と一緒にシャオロンのライブに行きまして、はい、で翌日仕事だったんで、そそくさと切り上げて、土曜日は仕事して、で日曜日は京塚シティさんの方に行きまして、公開放送に参加しので、今日収録場の23日にまた那覇のパレット前に行きまして、はい、公開放送に参加と。わあ、いいですね。なんかね、充実したこの3日間でしたね。いいですね、うん、僕も休みを満喫したい。満喫するのが一番、はい、うん。沖縄大好きさん、明日は仕事だったんですがお休みもらいました。母の体調がまだ不調で仕事中もめまいや、まだ、耳鳴りも収まらないので、明日は行きつけの病院に付き添うことになりましたと来てます。あら、大変。ちょっとお大事にですね。お大事にですね。ニコさん、また沖縄行きたいな。あ、ニコさん、どこの方なんでしょうかね。県外の方ですね。県外ですかね。沖縄大好きさんが、母は普通に元気そうに見えるんですが、耳鳴りが特に治らないとのことで、なので、僕が付き添うことになりました、と来てます。沖縄大好きさん、優しいですね。優しいね。いいですね。ニコさん、今年まだやってないこと、目標、就活かなーと来てます。就活。おー。頑張ってください。ファイティーン。就活、学生さんですかね。学生さんなんだろうかね。どうなんでしょう。同じくニコさん、先週も3件受けるのに連絡来て、応募いっぱいですって連絡が来ました。あ、いや。また一からですが、ぼちぼちとできてます。大変ですよね。大変だよね、仕事を探すのも。うん、ニコさんは、福島から聞いてますって。おー、ありがとうございます。遠くから。遠くからわざわざ。DM が届いてますので、紹介したいと思います。お願いします。フリーラムラジオアットワッチさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。サッチーさん、キャンさん、皆さん、こんばん、サッチー。こんばん、サッチー。この度はお誕生日おめでとうございます。あざーす。サッチーさんにとって、良い一年となりますように、早速テーマ、今年できてない目標ですが、新設されたギノファン、ファンクラブのことですね、ギノワン、はい、FM ギノワンの、に入会するとともに、ツイキャス配信でリスナーさんと、交流することかな。顔出しではなく、ラジオになりますが、と来てます。私もこの、ギノファン解説されたの、教師って。はい。あ、あるんだ、みたいな。まあ、急遽決まりましたね。あ、そうなの、急遽だったの。はい。びっくりした。じゃあ、こういうサービスあっても面白いんじゃないかな、という。ちなみに、キャンさんは今年まだできてない目標はありますか？そうですね。まあ、年始の時に今年の目標って言ってたんですけど、はい。ウォーキング DJ。はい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 、はい。歩きながら DJ してる配信をやりたいってことだったんですけど、まだ動けてなくて。ああ。どうにか頑張らないとっていうところですね。なるほど、なるほど。キャスの方で沖縄大好きさん、福島といえば現代版組踊り、いぶき、風光る山や、当たってるよね。はい、陶器、ふるさと燃えるこの命、うん、なんか疑ったような気がする。おう。うん、って書かれてます。私、年始の目標に立てたのが、はい、まず介護福祉士を合格するってだったんですけど、はい、合格したんですよ。ですよね、うん。おめでとうございます。したので、まず目標達成できてるし、はい、できてないのってなんだろうなーって考えたら、健康第一って目標だったんですけど、はい、それだけかなーと。あと、ダイエットは明日からなので、いつもやってないっていう話なんですが。まあ、よく言う、俗に言う、いつも明日から。そう、明日から。なので、
できてないのって、そのぐらいかな。うん。新たに、目標として達成したいっていうのが、まあ、個人的な配信なんですけど、週2回はやりたいなぁと。うん。やっぱそういう目標って大事ですよね。そう。あの時は毎日やってたのに、みたいな。うん。いつの間にか週1になりの、月1になりの、3ヶ月に1回になりのに減ってってるので、ちょっと増やせたらいいなーって思うんですけどね。ですね。キャンチャンネルの配信も約1年止まってますね。あらららら。そうなの。半年前ぐらいですね。あ、半年も。リニューアルで1回動画上げてるので。はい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 。なるほど。約半年です。いや、そろそろ上げなきゃ。そうですね。上げた方がいいかもね。メールの方が届いてますので、紹介したいと思います。お願いします。気まぐれネーム、沖縄大好きさんからいただきました。ありがとうございます。ありがとうございます。サッチーさん、キャンさん、こんばん、サッチー。こんばん、サッチー。沖縄を愛する沖縄のラジオリスナー、沖縄大好きです。テーマ、今年まだできてない目標。体重を落とすことなんです。なるほど。動かして痩せる、まだまだ達成できないっす、と来てます。私もさっき言ったように、あれですね、ダイエットは明日からと言って、体を動かさずに。あ、でも若干体重減ってる気がするんですよね。でもダイエットって体重減らすことよりも体脂肪率減らすことの方が重要なので。確かに。筋肉ついたら重くなりますからね。あ、重くなるね。だから、体重で一喜一憂というよりは、体型をちゃんと、やっぱり、チェックした方がいいです。あー。ちょっと細くなったかな、みたいな。うんうんうん。するとやる気がどんどん出てきますからね。確かに。私、あとできてない目標、体動かすことかな。ウォーキングするって言ったのに、ウォーキングしてません。僕は、結構アイススケートとか行きますよ。あ、いいなぁ。汗かいても乾いてくれるんで。あ、はぁ、あ、はぁはぁ。アイススケートだと寒いしね。寒く、まあ、一応動いてると暑くなってくるんで。だんだんね、逆に汗かいてくるし。そうです、そうです。だから僕いつも薄着でしか行かないです。半袖、半ズボンとか。はいはいはい。まあ、長ズボン推奨なんですけどね。うんうんうん。転んだら、怪我しちゃう。ああ、確かに。氷の上では怪我しやすい。はい。あと、なんかあったかな？うちの旦那最近なんかブクブク、ブクブク太ってきてるしな。ちょっと痩せさせた方がいいかな。まあ、ウォーキングとかって一番ベタですけど、うんうん、ウォーキングだけだと今度筋肉も落ちちゃうので。ああ。筋肉落ちると今度基礎代謝が落ちるので。はいはいはい。余計リバウンドしやすくなりますからね。うん。ちゃんと筋肉つけていくのも大事ですよ。確かに言えてる。あとなんか他に達成してないことあります？達成してないことですか？なんかあったかなーって私も。なんかあったかな考えてて今。僕、今年やりたいことってまあそれぐらいだったんで。ああ。まあだから結局遅れてるのは理由としてはパソコン変えてないんですよ。あ、そこ。はい。それがちょっと遅れてるので。なるほど、なるほど。まあ年内に言うとどうにか準備はできそうだなとは思ってるんですけど、だとしたら配信開始がまだまだ遅れる。ああ、確かに。今年中に達成したかったんですけどね。うん、スマホでやればいいさ。いや、配信をじゃないんですよ。音源の準備のためにパソコンが来て。あ、はい、はい、はい。なるほどね。まあ、持ってる音源でできればもうすぐにでも動くんですけど、うんうん、今年ちょっと YouTube のなんか、ガイドラインがまた厳しくなって。ああ。なんか音楽でもなんかちょっと、規制の方がなんか厳しくなってるような感じがあるので、はいはいはい。まあ、そこら辺がちょっと明確に分からない限り、ちょっと始めれないな、ね。なるほど。まあ、収益化考えなければいつでもできるんですよね。うんうんうん。だからまずはそれで始めてみるっていうのもありかもしれないです。私、基本も、配信するって言ったら、今、ノート買ったパソコンは買ったんですけど、はい、あれ仕事用なんで、なかなか使わないんですよ。はい、なのでもう、個人的なツイキャス配信をするとすれば、スマホからが多くって。うん、だから、なんだな。ちょっと、私もノート型のやつで、まあ動画とは言いたいところなんですが、
まあ、部屋のね、のがあるので、うん、動画ではなくラジオ配信をちょっと続けていければな、という感じなんですよ。まあ、ノート型のパソコンも結構重いですからね。重たいね。確かにね。なんか、音声もノート型の付属のやつだと、はい、なんか、ザーザーしたりとか。結構ノイズ多いですね。ノイズが多いらしいので。付属のマイクとかがまたやっぱ別途必要になっちゃいますからね。そうそうそう。そういうのも買ってから、ちょっと動画配信もって思うけど、旦那がね、いじるとね、夫婦漫才になりそうなので、はい、それもそれで面白いのかなって思うんですけどね。目音漫才。目音漫才で。え、なんでよ、ばそうそうそう。毎回隣でやるというね、ゲストで来た時に。それもあるし、なんだよな、旦那のリクカイクーさん、恥かさでもあるので、うん、なので今日、今日のこの公開放送いたって言った話したじゃないですか。はい。その時も、本当に稼働の方で、二人で見入ってるって感じだったんですよ。あんまちょっと前に出なくていいよ。そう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 。二人ともそんな感じなの、毎回。で、なぜか知らないんですけど、私が座ってるところ、ちょうどスタッフさんとかがいるところだったんですね。はい。で、影、ちょうど影だったんですよ、ウフルウフのところ。はい。で、座ってたので、パーソナリティのヒープーさんが、ものすごい熱かったようで、はい、横に来て座ったのでびっくりしました。あ、ヒープーさん隣だ。ヒープーさんが隣に座った、みたいな。で、旦那のリクリクさんトイレ行ってたので、トイレ帰ってきたら、おーとか言って。なんでここにいるのみたいな。びっくりしますよね。びっくりする。そりゃびっくりする。で、写真も撮ってくれたので、はい、ちょっとヒープーさん、ね、ありがとう、みたいな。ツイートはちゃんとしましたけどね、番組内で。嬉しいですね。嬉しいね。シャーランの、ライブも、まあ、途中から見たんですけど、はい、結構楽しかったですよ。いや、シャーランというのスカイのライブは楽しいですよ。うんうん。めちゃくちゃやっぱロックなので。ね。はい。私、シャーランのこのライブ行くのが初めてで、はい、で、ライブハウス行くの自体も、モッツさんで行ったぐらいで、那覇のライブハウスが初めてだったんで、半分行き場所がよくわからず迷子になりかけました。まあやっぱ沖縄のインディーズバンドさんってみんな上手いんですよね。上手いね、確かに。言えてる言えてる。ライブ慣れしてる人がすごく多いのね。うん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 。言えてるね。なんか、ゲストさんも来てたので、はい、ゲストさんのもちょろっと見たんですけど、やっぱりナイキのロックバンドもすごいなと思って、うん、うん、思いましたね。また機会があったら行きたいですね。そうですね。うんうん。あと何分あります ?3 分ぐらいですね。先に来週のテーマ行きましょうかね。はい、お願いします。来週のテーマは、おすすめのゲーム。です。ポケモン GO。そこダイエット。そこ動かそうという、はい。でも僕持ってるんですけど、触ってないです。あれあれ親に負けてからやる気なくなったんですよ。あれ抜かれたんで、レベル。あー。ねえ、なぜこのテーマにしたかというと、旦那のリクカイクーさん、この間の配信じゃないや。収録の時に桃鉄にハマってるっていう言ってたんですけど、はいはいはい、私も何かしらスイッチのゲームをしたいなと。おー。そう。なので、ちょっと皆さんに、まあ、どんなゲームでもいいです。ゲームだったら何でもいいので、アプリゲームでもいいし、このボードゲームとかでもいいですね。ボードゲームとかでも構わないですし、はい、ゲームに関するおすすめのものがあったらぜひ私に教えてください。おすすめ。囲碁。囲碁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 できる人募集してます。あれ、囲碁ってなかなか難しいよ。いや、一応ルール自体は結構シンプルなんですよ、実は。あ、そうなの？はい。覚えたらすぐ打てるんですけど、うんうん、相手に勝つためのこの展開が難しいです。はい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 、はい。だからそこで、なんか、
諦めちゃう方が多いですね。あー。キャスの方でムサさん、サッチーさん、キャンさん、最近の、なんだ、大活躍の大谷翔平選手見てますか？今日もホームラン打って、盗塁決めて53本塁打、55盗塁達成。そうなんですよ。すごいね。あと1本盗塁達成すると、イチローさんに並ぶんですよね。かっちょいい。やばいぞ。やばい。なんか、大暴れって聞いた。はい。で、ホームランもめちゃめちゃ打ってるんで。なんかすごいよね。ここ最近ホームラン打ちっぱなしじゃない？いやー、そうか、本当にすごいんですよ。ね。びっくりした。ワッチーさん来ております。キャス上の皆さん、こんばんさっちー。こんばんさっちー。アイテムもありがとうございます。ハッピーバースデーって。沖縄大好きさんも花火が切れてますよ。ありがとうございます。ありがとうございます。お時間になりました。ではまた来週お会いしましょう。おいてはさっちーと、ミキサーのキャンでした。じゃあねー。バイバーイ。よいしょ。メール温め、書いて送ります。おすすめのゲームいっぱいあるんですね。あるんだね、沖縄大好きさん。いいな、私、ゲームやったらもうすぐ秋っぽいからな。僕もなんですよ。だからあんまりゲーム長続きしないんでやってないです。ああ、そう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 。あ、ヒップーさんからも言いに来た。今見たけど。大好きなゲームはビートマニアってゲームだったんで。あー、懐かしい。もう今本物の DJ コントローラー持ってるんで。もうそっちの方が楽しくて楽しくて。なるほどね。今日は、ね、ヒップーさんにめっちゃ多分、誰々ですって言ったら、あーってなるはずだけど、あえて名前言わなかったんですよ。おー。多分旦那の方が、ヒープーさんとか分かると思うけど、どんなかな？でも、大物リスナーさんの隣にいたので、どんなんだろう？分かってたのかな？多分分かってはいるはず。写真を X でポスったし。ビーマニ懐かしいって沖縄大好きさん。いいっすね。おすすめだけど、個人的にやりたいゲームもあるっすって。ワッチーさん。収録お疲れ様です。今日も通常通りの出勤でございました。お疲れ様でございます。私はまた明日から5連勤です。お疲れ様です。誕生日も普通に仕事という。大変。今年は休暇が取れなかった。毎年休暇取ってるんですよ。休暇取ってるんだけど、誕生日に。そうそうそう、誕生日休暇取ってるんだけど。今年はね、ちょっと、私が担当してる利用者さんがいるので、うん、これは、休みできないなぁ、つって、しぶしぶ出勤でございます。あ、そっか、もう、羽衣祭り行こうと思えば行けるんだよなぁ、28。行こうかな。一人で。旦那置き去り。明けだからな。行くかな。どんなかな。聞いてみよう。後で。多分今家で大爆睡してると思う。今日生駒明さんが来てたんですよ、ゲストで。いいっすね。生駒さんめっちゃ優しいです。で、生駒明さんのこのコーラスの後ろでコーラスする男性の方、はい、ヨッシーさんって方も来てて、はい、でヨッシーさんもなんか旦那見たことあるみたいで、あんなぽっちゃりしてたのになんでこんなに痩せてるかとか言ってっていう話してましたよ。でっかいですね、クーさんぽっちゃりしてたんですか。じゃない、このヨッシーさん。ヨッシーさんが。うん、ヨッシーさんが、もうちょっとぽっちゃりしてたけど。なるほど。忙しいのかねって言ってましたね。今日。はい。では、また、来週。じゃねー。